どうも、リフォーム学です。このチャンネルは暮らしに役立つリフォームの情報を配信しております。今まさにリフォームを考えていたんだという方も、これからのために勉強しておきたいという方も、ぜひ最後までご覧ください。こちら私の簡単なプロフィールになっております。興味があれば止めてみてください。はい、というわけで今回はエアコンについて話していきたいと思います。まだギリ4月ですけど、早くも真夏のような暑さが続いてますよね。電車なんかでももう冷房がついてますしね。これから本格的に冷房のシーズンになってきますが、今年エアコンを買い替えるとか新しくつけようかなという方結構多いと思います。ただ本当にそのエアコンで大丈夫ですか？もしかしたらめちゃくちゃもったいないオーバースペックな商品を選んでいるかもしれません。いやそんなことないよ。だってエアコンに何畳用って書いてあるじゃん。だからその畳数とか、もしくはもうちょっと大きいもの買えばいいんでしょっていう人も多いと思います。ただその考え方、根底から覆ってきます。このエアコンの知識、知っていると知らないではこの先選ぶエアコンがガラッと変わってきますので、ぜひこの動画最後までご覧いただければと思います。まず皆さんはエアコンを買うときに何を見ますかね。もちろん性能とかもあると思いますが、最初に言ったように何畳用のエアコンなのかというところを見ると思います。これ結構有名な話なので知ってるよって人も多いかもしれないんですけど、この何畳用という表記、なんと1965年の平屋住宅が基準になってるんです。1965年、約60年前の基準なんです。60年前ですよ。1965年といったら最初の東京オリンピックがあった次の年です。もうこれむちゃくちゃ前ですよね。この60年の間に断熱基準っていうのも制定され、その後何度も何度もこの基準も見直しが行われてきて、今の断熱等級4とか5とかの基準があるのに、エアコンの畳数の表記は築60年の家と築1年の家、これ同じ扱いなんですよ。ただこれはさすがにということで、資源エネルギー庁が畳数表記の見直しの検討に入ってますよね。ここに記載があります。畳数の目安で引用しているって、まあ、もういろいろ書いてあるんですけど、ここの1965年の空気庁は衛生工学会規格に基づいている、まあ括弧して旧基準は昭和55年基準に満たしていない無断熱を想定している、もうしっかりとこの1965年基準ですよと明記されてるんですね。ただこの見直しとして、消費者が適切なエアコンを選定できるようにするため、主に畳数の目安の表示について今回検討すべきではないかということで、もしかしたら数年でこれは見直しがされるかもしれないですね。それともう一つ、これも有名な話にはなるんですが、エアコンの能力は基本的に3段階に分かれてます。いや3つどころか6畳用とか8畳用、10畳、12畳、14畳、18畳とかめちゃめちゃいっぱい分かれてますけどねって思う人もいると思います。これはあるエアコンメーカーの商品になるんですが、6畳用と8畳用を比較してみましょう。この能力というところですね。6畳用は 2.2 になっていて、8畳用は 2.5 になっているので、これちゃんと能力違うじゃんって思うかもしれませんが、こちらではなくこの最小能力と最大能力ですね。6畳用の最小能力が 0.6 で最大能力が 3.4、 8畳用は最小能力は 0.6 で最大能力が 3.5 なんです。そう、見ての通りほぼ一緒なんです。ではもう一つ上の10畳用と12畳用を比較してみましょう。10畳用の最大能力は 4.2 に対し、12畳用は 4.3、 0.1 の違い、つまりこっちもほぼ一緒なんです。ちなみに14畳からは 200V になる機種が多いので、ここからは一気に最大能力が上がってきます。このようにエアコンの最大能力を見てみると、6畳用、10畳用、14畳用以降の 200V というふうに分けられるんです。ただ中には10畳用とか12畳用でも 200V だったりする商品もあるので、そこはよく確認した方がいいですね。この
100V と 200V、 見分け方としては商品品番の語尾が変わってきます。ダイキンさんなら S から P になったり、パナソニックさんなら2がついたり、三菱さんは S がついたりしてますね。このエアコン品番の語尾が変わったところから 200V になるということですね。たまに今の 100V のコンセントって 200V にできますかと言われることがあります。結論から言えば可能です。分電バンド法で 100V から 200V に切り替えることができます。ただこれが可能なのは分電盤から直接エアコンに配線をしている場合になります。たまにお部屋のコンセントと一緒にこう分岐をしてエアコンの配線をしていることがあるんですけど、これだと 200V にすることはできないです。まあできないというわけではないんですけど、他のコンセントが使えなくなってしまうので実質できないよということになりますね。なるほどと。じゃあエアコンの大きさは6畳用、10畳用、200V の14畳以上の3種類から選べばいいんだねと。ただそのエアコンの中にも結構いろいろ種類があるよね。ダイキンだけでもこれ8種類あるし、これは一体何がついて何がついてないの？結局どれを選べばいいのよという方も多いんじゃないでしょうかね。エアコンも家電なので、冷蔵庫とか電子レンジみたいにシンプルなものから様々な機能がついているものがあります。大きく分けるとこの3種類。まずはシンプル機能、基本的には冷房機能と暖房機能のみがついているエアコンになりますね。そしてもう一つがシンプル機能にフィルターを自動で掃除をしてくれるお掃除機能付きのエアコン。面倒なエアコンのフィルターを自動で洗ってくれますよという商品ですね。そして加湿とか除湿、空気清浄までしてくれるような多機能なエアコン。基本的にはこの3種類となってきます。まずシンプルに暖房、冷房が使えればいいよという方はこの SX シリーズ、VX シリーズ、E シリーズになりますね。この中でも出幅が狭かったりとか、高さがコンパクトだったり、換気機能がついてたりと、機種によって若干機能性が変わってきます。そしてシンプル機能だけどフィルター掃除をしてくれるお掃除機能付きエアコンというのが CX シリーズと GX シリーズ。そして加湿とか除湿もできる多機能なタイプが RX、AX、MX シリーズになります。正直これは本当好みになるんですけど、私個人的な意見としてはシンプルなタイプが一番です。理由は2つあって、まずお掃除機能がついていたりするとクリーニング費用が倍近くかかってきます。いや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 、お掃除機能がついてるんだからクリーニングなんかいらないじゃんっていう方も多いと思いますが、クリーニングは基本必要です。掃除をしてくれるのはこのフィルターなので、エアコンの内部までは掃除してくれるというわけではないんですね。このダイキンさんのホームページにも1年に1度お手入れをしてくださいと案内をしてますね。エアコンのクリーニングを頼んだことがあるよという方はわかると思いますが、シンプルなものとお掃除機能付きでは最初から料金設定が違ってますよね。こちらダスキンさんのホームページから引用していますが、このお掃除機能なしとありで金額が変わっていると思います。これはお掃除機能付きは分解するのに手間がかかるし、機種によってはかなり難易度が高くて相当大変になるというのが分かっているので、先に料金を高めに設定してるんですね。まあ中には内部も洗浄しますよという商品もあるんですけど、カビの臭いの原因となる内部までは洗浄できないですし、基本的にはエアコンはクリーニングは必要というふうにはなってきます。過去エアコンから水漏れがしているというお客様がいました。このお客様はお掃除機能がついているエアコンを使っていたんですが、クリーニングは必要ないと思って今まで一度も頼んだことがなかったみたいなんですね。これなぜ水漏れを起こしたのかというと、クリーニングをしなかったことによりドレンパンにホコリと虫が詰まっていたんですね。もう専門用語やめてくれ、ドレンパンってなんだよっていう声も聞こえてきそうなので、簡単にエアコンの仕組みを説明します。エアコンの室内機の中にはキンキンに冷えた管が通ってるんですね。そこにお部屋から吸い込んだ空気を通して冷たい空気を出してるんです。その熱を変換している時に結露した水が室内機にあるドレンパンに溜まって、その結露水がドレン管から出ていくという流れになります。話を戻して、
このドレンパンもちゃんと清掃しないとこのように水漏れを起こしてしまうということなんです。じゃあこのドレンパンのさ外し方教えてよ、簡単なんでしょって思うかもしれないですけど、普通の方は基本的には外せないです。これできるっていう方はクリーニング屋さんできると思います。普通の人は絶対外せないですからね。なのでここはもう業者さんに頼むしかなくなります。そして多機能なエアコンになるとそもそも分解すらできませんという業者さんも出てきます。なのでこれ本当にすごい費用がかかっちゃうんですよ。メンテナンスっていう意味でもやっぱりこのシンプルなタイプがいいなっていうのが一つ目の理由。そしてもう一つの理由が、あくまでも家電なのでどのエアコンだとしても基本的に寿命は一緒です。同じように使ったらほぼほぼ同じ時期に壊れます。エアコンに求める機能って基本的には暖房とか冷房ですよね。ただ暖房の時に空気が乾かないように加湿したり、湿気が多い時に除湿したり、補助的な機能があるだけで基本的にはお部屋の温度を調整するような家電だと思います。また同じ時期に交換しなければいけないのに、そこに何十万の差額を払ってまで欲しいかなって思った時に、まあ、僕はいらないなっていうふうに思ってしまうんですね。もちろんそこにそれだけの差額を払う価値を感じるのであれば、そこはもう全然いいと思います。ただあくまで個人的な意見としては、クリーニング費用が高い、商品差額ほどのメリットがないという理由で、まあ、僕はシンプルなエアコンをお勧めしますね。そして最後に一つ、エアコン設置工事ですが、新しくエアコンを設置するとか場所を変えたいとかで新たにエアコンの穴を開ける場合、設置工事とは別にかかってくる費用があります。それがアスベストです。こちら山田電機さんのホームページを引用してるんですが、このようになってますね。エアコン用配管穴の穴開けや拡張工事を行う際には、石綿、まあ、アスベストですねが使用されていないかの事前確認が必要となりました。これ外壁も中の施工ボードも調べなければいけないんですね。ただし築年数によっては不要な場合もあります。まず今の穴が使えれば OK と、新しく開ける場合は建物の着工年月が平成18年、まあ、2006年ですねの8月以前の場合は調査が必要になるよということなんですね。ちなみに費用は調査が3300円、アスベスト対策工事が1万1000円みたいですね。これ販売店によっては金額が全然変わってくるので、先にどれぐらいかかるのかっていうのは確認した方がいいですね。まあ購入するとなると、まず店員さんからこの説明はあるとは思いますけどね。はい、というわけで今回はエアコンについて話してきました。結構業界では有名な話なので知っているよっていう方も多いとは思うんですけど、知らなかったよという方も多いんじゃないですかね。今の断熱性能などにもよるので、どの畳数のエアコンを買えばいいのかについてはそれぞれ変わってくると思いますが、購入するエアコンについては6畳用、10畳用、14畳用以上の 200V のいずれかで十分ですね。ちなみに私の実家は築100年以上経ってるので、畳数相当のエアコンでもちょっと厳しいんじゃないかなって思います。断熱材はおろか隙間風もバンバン入ってきますからね。あとは機能性についてですね、もちろんいろいろ機能がついてる方がいいとは思うんですけど、そこの費用対効果とかメンテナンス費用、交換時期なども考えた上で選定してもらえればなっていうふうには思います。知ってて選ぶのと知らないで選ぶのでは意味が全然変わってきますので、ぜひこの動画今後の参考にしていただければなというふうには思います。というわけで今回の動画は以上となります。このチャンネルでは最新のリフォーム情報や補助金情報、リフォームの知識などを発信しております。この動画が参考になった、勉強になったと思った方はですね、ぜひチャンネル登録と高評価の方お願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。